ますもんね。うんうん。ちょっと一遍張り替えたで、これ、ちょっと。そこ。ここに入ってます。あ、はいはい。了解です。いや。猫がガリガリしてるね。猫、そうそう、猫が。はい、すいません。はい、ありがとうございます。どうぞ。タイヤと合計で73,740円ですね。はいはい。ありがとうございます。あ、これ現金でよかったですか。はい、現金で。はい。最初は何としておきましょう。あ、別にいいですよ。大丈夫です。これ個人的なやつやで。はい。